ここはね、北八ヶ岳ロープウェイ、はい、これに乗って、北横岳に登ってみたいと思います。はい、9時58分、上野山頂駅です。おおお。イエはい、今日は北横に行きます。はい、ここはね、何年前、去年かな、風強くてね、帰ってきちゃったところですけど、はい、坪庭を通ってね、こっち北横岳に向かいます。今日はね、スノーシューは持ってきてません。この北横までの道って、まあ、多くの方が訪れますので、まあ、見た通りね、かなり踏まれて硬くなってます。カウママも12本爪だけで歩いてますけど、全くこの時期は問題ありません。あー、よかった、晴れて。晴れるとね、いいんだよ、ビールがうまいんだよ。ん？晴れてなくてもうまい？はい、箱庭、ちょっとここ上り、冷たいね。もう開始5分、休憩ポイント。早い早い。一旦ちょっと、谷に降りる形になりますね。まあ、大したダウンじゃないですけど、まあ、そこからぐーっとこの斜面を登ることになります。でもね、本当にこれよく踏まれてるんでね、
天候にもよるけど、今日ぐらいだったらチェーンアイゼンでね、全然行けちゃう感じですね。はい、なんとなくね、この橋が一番谷って感じだね。さあ、こっからぐーっと登っていくんですね。あ、行ってらっしゃい。お、ちょっとね、開けてきたね。上のね、白いやつは多分これ霧氷ですね。ね、だいぶ撮影で終わったけど、はーい、またね、八ヶ岳とか南アルプスの方が見えるようになってきました。いいね。分岐です。こう3つだけでね、天池峠の分岐です。はい、こちら北横ですね。少し妖精歩きになるかな。北横の小屋です。いや、やっと着いた。あ、煙出てるよ。甘っ。すごいいっぱい出てきた。マックスコーヒーみたい。マックスコーヒーのミルクなしバージョン。あ、今ね、11時30分ですね。はい、コーヒー飲んでアンパン食って休憩しました。はい、今から山頂行きます。こっから多分10分ぐらいだと思います。結構急だよ、こう。
本当ほんのすぐです、5分ぐらいかな。いや寒かった。本当樹林帯がね、ありがたいよね。今12時ぴったりですね。はい、北横の山頂です。凍えたんで降ります。いやーすごかった。で帰りはね、北道戻るだけなんですが、帰りはいいね、こういい展望を見ながら降りれるからね、また違った出ますね。はい、12時55分、はい、無事下山しました。いや、いいトレッキングだった。お疲れさん。